プシュリって今プシュリって入れてからプシュリ。うん。お高いけん。なんでずっとベロベロしたの。これはなんかこのうん。ここが3つあるんですよ。舞茸の炊き込みご飯。舞茸だな。しめじと。舞茸です。
問題なさそうっすね。うんオッケー。じゃないですかね。辛ラーメンカルボナータオルが一番悪い。ラ。はい。辛い。辛ラーメンですか。何回辛ラーメン食うの今日。でもカルボナーラ。できた。色ちょっと欲しい。いや、厚揚げじゃないの。普通の油揚げなの。厚い油揚げなの。途中揚げって。でもボリュームあるじゃん。で美味しいわけ。大きさ。あ、よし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 。そうそうそう。あ、この肉先食べて、肉ちょっと入れてから立っちゃってるから。で、俺これが食いたかったんだよ。どんなんじゃないの。めいめい言ってるけど。あ、いける。燃えてるよ。あらら。あ、豚だからね。これが甘いだね。これが塩だね。ピーマン。レタス巻きです。